赤い壺。に種田三等家自分の道を歩む人に堕落はない。彼にとっては天国に登ろうと、また地獄に落ちようと、それは何でもないことである。道中における、それぞれの宿割に過ぎない。優秀な作品の多くは苦痛から生まれる。私はいまだ舞踏の芸術を返し得ない。 私はいわゆる放悦なるものを象徴する作家の真事を疑う。この意味において現在の私はすごく光る死のみを渇望している。涙が枯れてしまわなければ少なくとも涙が頬を流れないようにならなければ孤独の尊厳はわからない。本当に苦しみつつある人は救われるとか救われたいとかいうことを考えない。 そういう外的なことを考えるような余裕がないのである。空には星が瞬いている。前には海が波打っている。明けのを待つ私の心は暗い。この暗さの中で私の思想は芽吹きつつある。私は悩ましい胸を押さえて吐息を漏らしている。その吐息の一つ一つが私の作品である。 夜は長いであろう。しかし夜はいかに長くてもついには明けるであろう。明けざるを得ないであろう。闇の寂しさ、恐ろしさに耐えて自分を育てつつある人の前にはきっと明けのが現れてくる。同情したからとて涙を流すなかれ、同感だと言って手を打つなかれ、心と心のつながりはしばしば涙を流したり、 拍手したりすることのために破られた。二羽の鈴芽が一線であるとて嘆く泣かれ、それは死んだ雀の値である。生きたズメは自由に大空を駆けりつつあるではないか。傷つけられて、傷つけられることによって生きてゆくものがある。事故の終列に耐ええなくなって、そして初めて 事故の真実を見出し得るようになる。偽人は苦しむ。偉大なる偽人とは深刻なる苦痛を舐めてきた人である。正しきものは苦しまざるを得ない。正しきものは苦しめば苦しむほど正しくなる。苦痛は思想を深め生活を強くする。苦痛は性を浄化する。真面目な人と真面目な人とが接したところにのみ、 聖の火花がひらめく。彼らは友となるか、叱らざれば敵となる。敵とならなければ友とならざるを得ないからである。日本人ほど自然を眺める国民はない。そして日本人ほど自然を知らない国民はない。日本人ほど小児を可愛がる国民はない。そして日本人ほど小児の心を理解しない国民はない。